ステレオドラマもっとときめきメモリアル第4話修学旅行第1回ウキウキいい日旅立ち。早乙女、頼む。片桐彩子のデータ教えてくれよ。いいぜ。片桐の血液型は B 型。絵を描くことが好きって言うから、重行動の時は景色のいい場所へ連れてってやると喜ばれるんじゃねえか。早乙女、11夜恵みのデータはあるのか。早乙女、C 組の紐ゆいなは。紐？お前、ああいうのが趣味なわけ。一緒に世界征服したいななんて。おい、よしお。待て待て、順番。先に帰るぞ。お、なんだ、直人か。悪いな、それじゃあ明日。俺、高見直人、16歳、私立きらめき高校の2年生。うちの高校は明日から北海道へ修学旅行。そのことでみんな浮き足立っている。季節は秋、旅の空、年頃の男女が一つ屋根の下に集う。実は俺も自由行動の日はなんとか幼馴染で憧れの彼女藤崎しおりと一緒に過ごして、今度こそ彼女に好きだって打ち明けようと決めている。広い大地、澄んだ空気、やっぱ北海道での告白はダイナミックな方がいいかな。最果ての海に向かって叫んだりなんかしちゃったりして、俺はしおりが好きだ。私もよ。本当に本当に好きだ。嬉しいわ。しおり、ナオト君、必死と抱き合う二人の遥か彼方にはクナシリ島が。クナシリ島がどうかした？なあ、しおり、あの明日からの修学旅行、お天気がいいといいな。あの国後島が見えるかななんて思って。でも天気予報だと明日から雨なんだって。がっかりね。え、雨？そっか、じゃあうちに帰っててるてる坊主作んなくちゃ。そうね。いや、いくら科学が発達したとはいえ、やっぱこういうことを怠っちゃいけないよな。頑張って作ってね。じゃあまた明日空港で。な、しおり、しまった。てるてる坊主に気を取られて自由行動に誘うの忘れてた。よし、俺の愛で明日は雲一つない秋晴れにしてみせるぞ。そして抜けるような青い空をバックにしおりに告白するんだ。お客様にご案内申し上げます。大日本航空153便10時30分羽田発札幌行きの飛行機は台風のため1時間遅れの出発となります。すごい風。せっかくの修学旅行なのに私たちが乗る飛行機1時間も遅れちゃうのね。ごめん、俺の力が足りなかったばっかりに。やだ、直人君のせいじゃないわよ。でも晴れて欲しかったな。はあ、俺の愛ってなんて無力なんだろう。藤崎。あ、エビスタニ君。ひどい天気になったな。エビスタニ、お前まで。エビスタニ君、天気のことは言わないで、直人君が落ち込んじゃうから。相変わらず優しいな、藤崎や。あ、ところで自由行動の日はどうしてる？まだ何も決めてないけど。うん、だったら俺と一緒に過ごさないか。え、いいだろ。でも文句ないよな、高見。いや、俺は。おなおと、おはよう。あ、よしお。お前なんだよ今頃、集合時間はとっくに過ぎてんだぞ。おまけに今ちょっと込み入っててな。どうしたお前、よせよ、こんなとこだよ。すまん、実は俺飛行機苦手でさ、昨日から頭ん中ぐるぐるしてよく眠れないんだ。気分悪いのか。天気と一緒で大荒れ。悪いけど乗り物酔いに効く薬買っ
くてきくるくるくる。うわあ、危ない危ない、分かった分かった、ちょっと待ってろよ、すぐ買ってきてやるから。あいつも結構お人よしだな。そこが直人くんのいいとこなのよ。よく分かってんだな、あいつのこと。長い付き合いだもん。薬局と、あった、すいません。え？あら、どういたしましょう。お菓子の箱がみんな崩れ落ちてしまいましたね。しまいましたねって、あの制服はうちの高校の子だよな。元に戻さなくては。どうやって積んであったのかしら。一つ二つ、あら、また崩れてしまいました。ああ、もう手伝ってやるよ。ありがとうございます。旅の道中こんなに親切にしていただけるなんて。いいからさっさと片付けようぜ。俺高見直人、君は？古式ゆかりと申します。以後よろしくお願い申し上げます。はい、よろしくね。どうしましょう。え？先ほどからずっと迷っているんですけれど、考えれば考えるほどわからなくなってしまって。何を？飛行機の中で食べるおやつなんですけれど、パンダのマーチとコアラの行進、どちらにいたしましょう。あのね、ゆかり、何やってんのよ。ああ、お菓子の箱が散乱してる。ええ、ちょっと粗相してしまいまして。こんなのサクサクっと積み上げとけばいいのよ。はい、サクサクサク。あら、世の中うまくいきませんわね。ああ、もうわかった、君はもういいから俺が片付けといてやる。へえ、超親切。この殿方は高見直人さんとおっしゃる旅のお方です。旅のお方って、うちの高校の男の子じゃない。あたし朝比奈優子。ごめんな、ゆかりが迷惑かけて。いや別に。ゆかり行こう、ここは彼に任せてさ。ちょっとお待ちください。あの、殿方の前で申し上げにくいのですが。何なのよ。私ご婦人に立ち寄りたいと思っておりまして。なんだ、トイレ。あら、そのように直接的な表現をしては。行くんならそこで行こう。けれども、この場を高見さん一人にお任せするのも気が引けますし。なあ、俺のことはいいから。まだおやつも買い求めてはおりませんし。まだ買ってないの？困りましたわ、どうしたらいいのかしら。もう、わかったわかった、パンダのマーチもコアラの行進も俺が買ってやるから。だから君は早くトイレへ行け。まあ、なんてテキパキしたお方。仕切ってくれるじゃない。ねえねえ、ナオトくん、自由行動の時私をどこかに連れてってくんないかな。え？ねえ、いいでしょ。このようにお手間を取らせた上お願いするのもなんですが、できれば私もご一緒させていただきたいと。いや、俺は。お願い。お願いします。おい、ちょっと話してくれよ。え？出発した？はい、きらめき高校ご一行様は先ほど北海道へ向かわれました。そんな、しおり、しおり、俺を置いて旅立ってしまったのか。最低、置いてきぼりだ。困りましたわね。もう、ゆかりがグズグズしてるからだよ。何をやっているんだ、愚かな者たちめ。伊集院、お前も乗り遅れたのか。バカを言いたまえ、僕は君たちのような庶民と一緒にフライトなどせん。あれを見たまえ。だ、機体にデカデカと伊集院号と書かれた飛行機が。お前ね、羽田にあんなもん止めていいのか。あんなもんとはなんだ。じゃ、ちょっと伊集院、気安く呼ばないでくれたまえ。いや、俺たちも乗っけてくんね。汚れたものを乗せると飛行機が落ちる。そんな、ま、なんならうちの気球を貸してもいいが。気球超楽しそう。おい、あの伊集院さん、君は
古式ゆかり。ご迷惑とは存じますが、できればご当家の飛行機に乗せてはいただけませんでしょうか。なんだ、古式さんと伊集院は知り合いだったのか。ええ、うちの両親と伊集院さんのお父様お母様はお付き合いがありまして。ええ、じゃあ二人は言い名付けだったりして。そんなことはありません、言い名付けだなんて。だって伊集院さん、うわあ、なんだよ。わかった、不本意ではあるが乗せてやる。本当？ラッキー。助かった、ありがとうございます。ところで古式さん、さっき何を言いかけたんだ。伊集院が、いいから、乗るんだったら早く乗りたまえ。なんか匂うな。匂うな。なんで飛行機に鶏や牛が乗ってるんだよ。僕は牛乳と卵が変わるとお腹を壊してしまうのだよ。だから旅行するときには鶏と牛は欠かせなくてね。だからって俺だけこんなとこに押し込めることないだろ。あいにく空いた席がなくて、しばらくそこで我慢してくれたまえ。まあ君には似合いの席だがね。それではボンボヤージ。ボンボヤージって、しおり待っててくれ。モーモーさんやコケコッコーと一緒ではあるが、すぐに君のもとへ、早く君のもとへ、しおり。しおりちゃん、ナウトたちは移住員の専用機でこっちへ向かってるらしいぜ。本当？よかった。ああ、サオトメ君、もう気分は良くなったの？もう乗ってしまえばこっちのもんよ。しかし晴れてよかったな。今朝の台風が嘘みたいだ。てるてる坊主のおかげかな。は？ううん、なんでもないの。よしよー。噂をすれば、おいナウト、こっちこっち。よかった、追いついて。ナオト君。あ、しおり。心配したんだから、もう一緒に旅行できないかと思っちゃった。ごめん。いいの、無事着いたんだから。それにこんなにいいお天気になったし、ナオト君のおかげで。しおり。お、バスが来たぞ。乗ろっか。うん。やっとしおりの隣に座れるな。鶏や牛じゃなくて。え、ちょっと待った。お待ちくださいませ、ナオト君。ハナミさん。あ、朝比奈さん、コウシキさん、どうしたんだよ。君たちはあっちのバスだろ。私、ナオト君のクラスのバスに乗っちゃうんだ。乗っちゃうんだ。私のクラスのバスはもう出てしまいました。ぜひお供に加えてくださいませ。いや、ちょっと、ナオト君、私先に乗ってるわね。早乙女くん、私早乙女くんの隣に座っていい？え、そんな、隣に座っちゃおっと。いいえ、おそばには私が。しおりに誤解されない分だけ、鶏や牛の方がまだ良かったよ。俺としおりの愛の旅路はどうなってしまうんだ。シリーズ構成、赤堀悟、脚本吉田玲子。今日のお題、学生時代のニックネーム。出演、藤崎しおり、金月、マミリン、マミ、佐藤美吉夫、上田上さん、ゆうじ、伊集院レイ、角田、つんちゃん、なるみ、古式ゆかり、黒崎、黒、綾子、朝比奈優子、鉄砲塚、鉄砲、涼子、エビスタニジュン、尾形、ベニオ、メグメグ、メグミ、男子生徒1、石川、役者、ひろあき、男子生徒3、富田、ニックネームなし、コウスケ、アナウンス、スチュワーデス、菊池、志保ちゃん、志保でした。高見直人、小野坂、小野ちゃん、まさや、以上でお送りしました。もっとときめきメモリアル第4話、修学旅行第2回、お手上げ愛の押し売り。
俺、高見直人、16歳私立きらめき高校の2年生。北海道へ修学旅行にやってきたのはいいけれど、俺のそばには朝比奈優子と古式ゆかりがぴったり張り付いてる。旅行の最中、幼馴染で憧れの藤崎しおりに愛を告白しようと決心したっていうのに。へえ。あら、行ってしまいました。ダメか、ヒッチハイクは無理かな。申し訳ございません、高見さん。一度ばかりか二度までも。ごめんね、バスにまで置いてかれちゃうなんて。もうゆかりってばとろいんだから、トイレ休憩は15分だって言ったのに。もう日が暮れてきたな、今夜は野宿かもな。キャンプか、それも楽しそうですね。あ、なんかすごい車が来る。トラック野郎も顔負けの派手な電飾、なんか嫌な予感がするな。君たち、こんなところで何をしている。熊を襲って食べようとでもしているのかね。やっぱり伊集院さん、ラッキー。申し訳ございませんが、乗せてはいただけませんでしょうか。仕方ないな、乗りたまえ。助かった、ありがとうございます。まあ野宿よりはマシだな。ちょっと待ちたまえ、高見くん。え、君は後ろの車に乗ってもらおう。後ろ？そう、家畜専用車だよ。どうやら伊集院家の牛と鶏が君を慕って泣いているようだな。それじゃあ。おい、伊集院、伊集院。くそー、牛や鶏に愛されてどうする。俺が愛されたいのはしおりだ。はあ、やっと着いたな。夕張荘か、結構綺麗な旅館じゃないか。直人くんたち、どうしたかしら。はあ、飛行機ばかりか、バスにまで乗り遅れるなんてな。よしよ。直人、無事に着いたのか。ああ、途中で伊集院の車に拾われてな。よかったな。あんまり良くもないんだけど。直人くん、車に酔ったの。しおり、私薬持ってるけど。あ、いや、気分が悪いのはバスのせいじゃなくて、牛と鶏と、それから直人くん、こっちこっち、旅館の前で写真撮ろう。私もご一緒によろしいでしょうか。早く。私、高見さんの右と左、どちら側に立てばよいのでしょう。はあ、キャピキャピとスローテンポがステレオで迫ってくるんだもんな。めまいがしそうだよ。写真撮る元気があるなら大丈夫みたいね。じゃあまた夕食の時に。え、あ、ちょっと待ってくれよ。俺はどっちかっちゅうと、しおりと肩なんかこう組んじゃったりして、なんかもう二人でハイポー。マジ？なんて肩なんか組むの？ちょっと恥ずかしいかな。高見さんのお手が触れるのですね。あ、いや、そうじゃなくてね。おい、映すぞ。あ、なんでこんなところに牛が。いやー、こら、こい、こっち来んな。おい、なんだよ、なんでお前に懐いてんだその牛。あ、これはな、伊集院家の乳牛でな。いいから、い、早く取ろう。牛さんもご一緒に。はい、ポーズ。いただきます。あ、なんでしけた顔して。さっさと食えよ、うまいぜ、このジャガイモもトウモロコシも。なんか自分の情けなさが身に染みるっていうか、いつもいつもどうして思わぬ方向に事態が進んでいくんだろうな。たった一言が言えないばっかりに。あ、なんか、よし、俺がしおりちゃんを呼んできてやるよ。飯を食いながらさりげなく自由行動にさせ。よしよ。しおりちゃん、悪いけどちょっと席変わってくれないか。え、さあさあさあ、早く早く。いいけど、どうして。ナオトのやつ、しおりちゃんに話があるんだって。おい、いいわよ。じゃ、しおりちゃんはナオトの隣っと。
うまくやれよ。サンキュー。ナオト君、座ってもいい？ああ。大勢でご飯食べるのってなんだか楽しいわね。そうだね。結構広くて綺麗でいい旅館だよね、ここ。うん、そうね。しおりはじゃがいもとトウモロコシとどっちが好き？どっちも好きよ。そうか、どっちも好きか。あは、石狩鍋もう煮えてるわね。取ってあげる。大丈夫か？ごめん、いや、どさくさに紛れて手に触ろうなんて、そんなつもりじゃなかったんだ。ううん、私がいけないの、ごめんなさい。いや、そんなことないよ。やけどしなかった？うん、平気。よかった、しおりが怪我なんかしたら俺。ナオト君。しおり。話って何？さ、エビスタニにもう返事した？え？自由行動の日、あいつと一緒に過ごすのか？まだ返事してないわ。だったらもしよかったら俺と。ナオト君、高木さん。いや、朝比奈さん、公式さん。一緒に食べよ。食べさせてあげる。はい、口開けて。ちょっと待ってくれよ。お顔が真っ赤ですね。高見さんは恥ずかしがり屋なのでしょうか。たくさん食べてね。はい、あーん。いや、もうあもう、ナオトくんたら。しおり、これはつまり普段めったに旅行に行くことのできない庶民の諸君、君たちにとって修学旅行とはさぞかし楽しい学校行事であろう。そこで今宵の宴を盛り上げるために特選演芸大会を開こうではないか。一人一芸、珠玉の芸の数々を披露し合おう。うわー、楽しそう。賑やかなことですね。ほんとイベント好きなやつだな。まずトップバッターは高見くん、君からだ。え、俺？いや、俺には芸と言えるほどの芸は。さあ早く前に出てきたまえ。困ったな。イエーイ、私が代わりに芸を披露します。え、今日は本当に超迷惑かけちゃったもんね。恩返し恩返し。朝比奈さん、それはいい考えですね。古式ゆかり、お世話になった高見さんをお助けするのですね。わかりました。ナオト君、見ててね。おい、一番古式ゆかり、朝比奈優子参ります。毎度ゆかり優子でございます。いやー、ついに来てしまいましたな。思った通り北海道はのっぺらぼう。違うがな、北海道はでっかい道やろ。ほんまマイルで。さ、北海道言いましたら美味しいもんがぎょうさんありますな。例えばきしめん、ういろ、赤福餅はええじゃないか。それは名古屋の名物やろ。そうだぎゃ、間違えたぎゃ。ほっか、ギャーギャー言わんとき。北の味言うたらまず海のもんですやろ。はいはい、海のもんですね。海猫、海牛、海坊主。そりゃ食べ物やない。なんかほとんど普段通りの会話だな、二人。あれ、しおりいない。どこ行ったんだろう。こんなところで漫才見てる場合じゃないな。俺には他にやるべきことがある。ロビーにも売店にもいない。部屋にも戻ってないし。しおり、一体どこへ。は？星が綺麗だな。そうね。あの声はエビスタニとしおり。本当はどう思ってんだよ。どうって。藤崎、エビスタニ君、待って。いかん、月明かりを浴びて旅館の裏庭に立つ二人。俺の気持ち分かってんだろ。そんな急に言われても。ずっと告白しようと思ってたんだ、しおり。もう待てない。俺は
俺はエビスタニか。ブチュブチュブチュッバカ野郎、そうはさせてなるもんか。俺の方がもっとずっとずっと前からしおりのことを愛してるんだ。待てエビスタニ、なんだこの枕は。ああさあ夜はこれからだ。君たち盛大に枕投げ合戦を楽しみたまえ。おのれ伊集院。あれ、しおりとエビスタニがいない。二人ともどこへ消えたんだ。しおり、しおり。ああ、修学旅行の夜は更ける。枕投げに燃えるより愛に燃えたい俺なのに。シリーズ構成赤堀悟、脚本吉田玲子、今日のお題今ハマってること、出演藤崎しおり、金月、論文書きもういいよ、マミ、早乙女よしお、上田、滑舌ゆうじハマってるわそら伊集院レイ、角田、イラストロジック、なるみ、小敷ゆかり、黒崎、アロマテラピー、あやこ、朝比奈優子、鉄砲塚、椎野誠さんの小説、陽子、エビスタニ純、尾形、ナンパ、嘘、嘘だよ嘘、なんだっけあの、何あの、インテリア、めぐみ高見直人、小野坂、そうね、今ハマってることっちゅうとね、そうね聞きたくないかもう、ダーン、まさやでした。以上でお送りしました。ステレオドラマ「もっとときめきメモリアル」第4話「修学旅行」第3回「そわそわラブチャンス」。俺、高見直人、16歳、私立きらめき高校の2年生。北海道への修学旅行、幼なじみで憧れの藤崎しおりを何とかして自由行動に誘いたいんだけど、悲しいかな、いつも邪魔が入ってしまうんだ。一つ屋根の下、何とかムードを盛り上げて愛の告白をしたいんだけど。みんな楽しんでるか、盛り上がってるか。まだまだ長い北海道の夜、枕投げ合戦の次はカラオケ大会に突入だ。イエーイ、私歌っちゃおうっと。ねえねえ直人くん、デュエットしよう。こんなこともあろうかと、私鼓を持参してまいりました。愛の手を入れさせていただきたいと思います。はっ、ポンって、これで何歌えって言うのよ。高見さんがお歌いになるのでしたら何でも。あ、いや、俺はその、あの、ちょっと一風呂浴びてくるわ。直人くん、高見さん、やれやれ、盛り上がんのは愛だけでいいのに、どうしてこううまくいかないんだろうな。賑やかだな、エビスタニ。高見、一つ聞いておきたいことがあるんだけど。なんだよ。藤崎のことだ。しおりの？お前、藤崎のことどう思ってんだ？どうって、お前には関係ないだろ。いや、ある。もしお前が彼女に好きだって告白しないなら、俺が。待てよ！エビスタニ、今夜こそ、今夜こそ俺はしおりに自分の気持ちをちゃんと言う。お前にそんな勇気があるのか。ああ、言ってみせる、正々堂々と真正面から。俺はしおりが好きだって、もう誰にも邪魔はさせない。そっか、エビスタニ、お前にもだ。大した意気込みだな。悪いな、そういうことだから。じゃああいつが告白しないなら、俺が代わりに気持ちを伝えてやろうかと思ったんだ。余計なお世話だったな。
あーどうしよう、あんな大見え切っちゃったけど本当にちゃんと告白できんのかな。まずしおりと二人きりになる。それからじっと彼女のつぶらな瞳を見つめて、しおり、好き。いやそうじゃなくて、あのすき焼き、いや食べ物じゃないんだよ。わかった、スキップね。いや違うって。ああこれじゃ朝比奈と小敷の漫才よりひどいな。いやいや弱気になっちゃダメだ。とりあえずしおりの居場所を探さなきゃ。しおりたち女子の部屋はと、よしここだ。ああごめん、いやそのつもりじゃ。あのうわあなんかいいもん見ちゃったな。いちご柄にピンクに定番の白。いや違う、そんなことしてる場合じゃないんだ。ナオト君、なんか用？あ、朝比奈さん、ここはうちのクラスの部屋だろ。なんで君がいるんだよ。なんかみんなとすっかり仲良くなっちゃって、自由行動どこに行こっかなんておしゃべりしてたんだ。そっか、見て見てガイドブックこんなに持ってきちゃった。ナオト君も読む？アイスクリームがすっごく美味しいって評判のお店とか、ガラス工芸のお店とかいろいろ載ってるよ。へえ。どうしたの？なんか元気ないね。もっと楽しもうよ、せっかくの修学旅行だもん。朝比奈さんは元気だな。うるせえ女なんて思ってるんでしょ。そんなことはないけど、明るくていいんじゃないか。うちのクラスに朝比奈さんのファンって結構いるんだぜ。うわー嬉しい。でも直人くんは誰か好きな人いるの？俺は、俺が好きなのは、あ、いい無理して答えなくても。第一、私に喋るとみんなに広まっちゃうよ。でも本当は私の名前あげてほしかったな。朝比奈さん、藤崎さんのことを探しに来たんでしょ。私彼女が今どこにいるか知ってるよ。え？でも教えてあげないなんてね。嘘、私そんなに心の狭い女じゃないもん。藤崎さんはね、一人で露天風呂に行っちゃったみたい。そっか、ありがとう。やだな、急に元気になっちゃって。ごめん。それじゃあ私はみんなのところに戻るね。朝比奈さん。何？君が男子に人気があるのなんとなく分かったような気がするよ。やだな、もう超恥ずかしい。じゃあね。しおりは風呂か、しかも一人で。よし、これはチャンスかもしれない。しおりは女湯に、俺は男湯に。ほんのりと湯気が煙る中、壁越しに愛の告白だ。さあ俺も風呂に入ってっと。よーく見えないけど、垣根の隙間から白い肌が。欲しいな、もう少しで。このだ、違う、覗きじゃなくて告白するんだろ。俺は垣根一枚隔てた向こうにはしおりがいる。しかも一人っきり。今夜は月も美しい。ここで愛を打ち明けなくてどうする。よし、しおり、そこにいるんだろ。こんなところで、こんなところだから言えんのかもしれないけど、少しの間俺の話を聞いてほしいんだ。つまりその俺、ずっと前からお前のことが、好きじゃなくて、すき焼きじゃなくて、好きなんだ。誰が僕を好きだって？その声は伊集院高見君か。
よもやこんなところで君から愛の告白を受けるとは。伊集院、お前なんで女風呂なんかに入ってんだよ。この僕が汚い男どもが入った湯などに疲れるか。ま、紛らわしいことすんな。まさか高見くんが僕のことを好きだったとはな。世の中には奇妙なことがあるものだ。間違いだよ間違い。照れなくてもよいではないか。美しいものに惹かれるのは決して罪なことではない。そうか、君はずっと前から僕のことが。あー、もう頼むからさっきの言葉を忘れてくれ。もううるさいな、ヨシオのやつ。今私の腹の上にあるのはタラコです。無邪気な顔して寝てんな。はあ、俺は眠れないよ。エビスタニにあんなにはっきり宣言したのに、今日はとうとう告白できなかったし、しおりも今頃はぐっすり眠ってんだろうな。どんな夢見てんだろう。しおりの夢に少しは俺も登場してんのかな。まさかエビスタニとデートしてる夢なんか見てんじゃないだろうな。ああ、もういかん。ますます目が冴えてきた。ラジオでも聞くか。すっかり涼しくなった今日この頃、君はどんな風に過ごしてるかな。今夜もゆり姉の DJ 最後まで聞いてね。はあ、旅館の布団に丸まって一人でラジオ聞いてるなんて、なんか寂しいな。秋の夜長、寂しいのは君だけじゃない。行く。この時期になるとみんなからのハガキがぐんと増えるのよ。長い夜を一人でどう過ごしていいか、自分を持て余すやつが多いってわけ。でもね、ゆり姉は思うのよ。寂しいっていうのは大切なこと。人は寂しいから誰かを好きになったり愛したりするんだよ。ほら、会えない時間が愛を育てるなんて言うじゃない。寂しいと思ってる人は目を閉じて自分の好きな人のことを思い浮かべてごらん。乾いた心がスーッと潤っていくような気がしない？そんな胸に秘めた思いを大事に育ててね。そうすれば恋も実るよ。それじゃ次の曲は上田雄二のめめしい野郎どもの歌、どうぞ。胸に秘めた思いを大事に育てろか。そうだな、恋が実っても破れても大切なのは俺がしおりを好きだっていうその気持ちだよな。よし、もう一度風呂にでも入ってさっぱりしてくるか。そしてもう一度明日トライだ。気持ちいい。しおり、明日こそ俺はしおりを自由行動に誘うからな。誰？え？もしかして直人くん？しおり、なんで今頃風呂に？なんとなく眠れなくて。直人くんは？あ、いや、俺もなんだ。そう。変なの。何が？一緒にお風呂に入ってるみたい。え、な、見て、星が綺麗。本当だ。私、直人くんと同い年で、それに同じ学校でよかった。こうして一緒に修学旅行に来れたんだもん。しおり、誘ってくれないの？え？さっき叫んでたじゃない、私を自由行動に誘うって。あれの、もししおりがよければ俺と一緒に。うん、いいわよ。本当？どこ行くか
計画練っておいてね。楽しみにしてるから。ああよし、自由行動の日はバッチリ決めてみせるぞ。今度こそきっと恋の花が咲くに違いないと思うんだけどな。シリーズ構成、赤堀悟、脚本吉田玲子。今日のお題、あなたの知っている好きな四文字熟語。出演、藤崎しおり、金月、ちょっとつ盲信、まみ、早乙女よしお、上田ゆうじゆうじ。は？え？四文字熟語。まあそうだけど。伊集院レイ、角田、竜頭ダビなのは私、なるみ。小杉ゆかり、黒崎、婚前旅行？あや、違うか。やめろ。四文字熟語かなと思って。あ、なるほど。DJ 長澤、一期一会、ちょっとかっこよすぎるかな。ゆりか、朝比奈優子、鉄砲塚、一石二鳥優子。うん。うん。エビスタに純、尾形、焼き魚定食、めぐみ。全然違う。高見直人、小野坂、四面楚歌、まさや。あ、言われなくてよかった。好きなんだこれ。以上でお送りしました。ステレオドラマ、もっとときめきメモリアル、第4話、修学旅行。第4回、負けるな、愛のバトル。俺、高見直人、16歳、私立きらめき高校の2年生。北海道への修学旅行、ついに俺はしおりと自由行動の日を一緒に過ごすことになった。ここまでの道のりは長く苦しかったけど、きっとこの先にはバラ色の愛が待っていると思うんだけど。わあ、いい眺め。ナオトくん、ナオトくん、こっちに来て。湖がとっても綺麗よ。今行くよ。ああ、すぐそばにしおりがいる。しかも今日一日俺としおりは二人っきりで、あっち行ったりこっち行ったり、もう最高。ほんと最高ね。空気も美味しい。よかった、喜んでくれて。今日は思いっきり遊ぼうね。ああ、静かね。鳥の声しか聞こえないわ。誰もいない。よし、今だ、今しかない。しおり、俺ずっとしおりに言いたかったことがあるんだ。え？なんていうか、今ここには二人だけで、しおりがいて、僕がいて。あら、朝比奈さんと小敷さんがいるわ。ほんまはここに来たらあかんのやで。どうしてですの？ここはあかん子だもん。ああ、そういうことですか。しまった、あの二人がいるなんて。しおり、行こう、早くここを立ち去ろう。あ、ナオトくん。そうですね、高見さん。ねえねえ、向こうで名物のマリモアイス売ってるんだよ、一緒に食べよ。マリモまんじゅうも売ってましたよ。いや、ちょっとあの、僕たちはもっと人気のないところへ、あ、いやいや、静かなところへ行くから。どこどこ、教えて教えて。それはほら、あの、朝比奈さんが手にしているガイドブックの99ページに載ってるよ。じゃあお先に。99ページ。あら、あばしり刑務所ですね。確かに静かなところには違いないけど。しおり、あそこが阿寒岳の頂上だよ。ナオト君、待って、もう少しゆっくり歩いて。ごめんごめん、ちょっと疲れちゃった。ここを登るとすんごく見晴らしのいいところに出るんだ。ほら、頑張って。もう一息よね。
あの二人を巻いてしまえばもう怖いものはない。眺めが良くて静かで誰もいなくて、そこで俺はさりげなく話を切り出す。ほら、向こうの山がよく見える。本当？ちょっと叫んでみようか。ヤッホー、ヤッホー。今度は違う言葉を叫んでみるよ。どんな言葉？しおりわかんない。それはつまり、俺はしおりが好きだ。ナオト君、私も叫ぶわ。私もナオト君が好きよ。すると児玉が帰ってくる。好きだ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 好きよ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 好きだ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 好きよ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 。なんちゃってななんちゃってな。ナオト君、どうしたの？は、いや、なんでもないよ。さあ、しおり、二人で頂上を目指そう。うん。ね、なんだあの音は。あ、ナオト君、上を見て。なんだあのヘリコプターの編隊は。あ、向こうに着陸するわ。だっすごい誇り。さあみんな、降りてくれたまえ。眺めのいい場所でガーデンパーティーだ。い、伊集院、なんだ君も来てたのか。なんなんだこれは。北海道はでかい。ヘリでもチャーターしないと回れないからね。お前、ヘリコプターで観光して回ってんのか。潜水艦も用意してある。ああ、そう。これからしばしここでランチタイムだ。バーベキューなどをやろうかと思っているのだが、なんなら君ウェイターとして参加するかね。何言ってんだ、山火事起こすなよ。行こう、しおり。ええ、計算外だ。伊集院がこんなところまで来るなんて。あ、いかん、もっと別の場所へ、誰もいない場所へ行くんだ。しかし、そんなところがあるか。いや、あった、あそこだ。かわいい、ぬいぐるみみたいな子グマね。ここは、そう、クマしかいない、クマ牧場。あまりムードがあるとは言えないが、この際仕方がない。俺はきっとこのクマたちの前でしおりに愛を告白するぞ。へえ、月のワグマにヒグマ、ヒマラヤグマなんていうのもいるんだ。しおり、クマはもういいから、ちょっとあっちで一休みしないか。ええ、そうね。いや、お二人さん。あら、エビスタニ君も来てたの？くぅ、まさかここにクマより手強いエビスタニがいるなんて。高見、話はもう済んだのか。話？この様子じゃどうやらまだらしいな。どうした、あんなに息巻いてたくせに。いざとなったらおじけづいたのか。ねえ、一体何のこと？エビスタニ、邪魔するな。ぐずぐずしてると藤崎。バカ言え、しおりはお前には渡さない。俺はちゃんと綿密で完璧な計画を練ってだな、この熊牧場にやってきたわけだ。違う、藤崎が危ない。危ないのはお前だよ。しおりには手を出すなって言ってんだろ。熊が。俺がいる限り熊にだって手を出させない。しおり、熊が、熊が逃げたぞ。なんでくん、逃げたクマが女の子を襲おうとしてるぞ。くそー、クマまで俺の告白を邪魔するのか。いやー、クマの野郎、そこどけ。俺はな、これからしおりに大切な話があるんだ。高見、クマに人間の言葉は通じないぞ。しおり、逃げろ、早く。だって俺がクマの行く手を阻んでやる。さあ、なんて
太くん行けったら行けよ。俺の命に代えてもしおりは、しおりのことはきっと守ってみせる。いや、死んじゃいや、ナートくん。こら、クマ、俺が相手だ。来るなら来い。なんだ、施設軍隊第23小隊マタギ班全体整列。伊集院諸君、安心したまえ。逃げ出したクマはこのマタギ班による麻酔銃で眠らせたぞ。麻酔銃こんなこともあろうかと出動要請をしていたのだよ。こんなことって、お前軍隊まで持ってんのか。まあボディーガード代わりというところだがね。クマ牧場の観光にマタギ班は欠かせない。まあ、とりあえず助かった。ナオト君、大丈夫？しおり、高見、エビスタに負けたよ。お前には、俺は藤崎から手を引く。もう金輪際余計なおせっかいはしないよ。高見、さあその勇気を彼女にぶつけろ。エビスタに、お前もしかして今までのことはみんな俺としおりのために。俺もお前みたいに心の底から真剣に誰かを愛してみたくなったよ。じゃあな。あ、エビシタニ君。藤崎、幸せんな。ありがとう。決めるところは決めてくれるぜ、あいつ。さて、我々も引き上げるとするか。次はタンチョウズルの繁殖地に向かう。今度は移住院家や蝶の会に協力を要請せねば。よし、行くぞ。第23小隊、回れー、右、駆け足。オイラはナウテのマタギハン。オイラはナウテのマタギハン。イジュインテのお抱えだ。イジュインテのお抱えだ。麻酔撃てる、麻酔撃てる、麻酔撃てる、麻酔撃てる。レイ様のためならどこまでも。レイ様のためならどこまでも。ほんと、あいつの考えることだけはよくわからんわ。でもよかった。ナオト君がクマに襲われたりしたら、私、しかも私の身代わりなんて。しおり、みんないなくなっちゃった。また二人きりね。しおり、俺、しおりのことが好き。ナオト君、ナオトさん、聞いたよ、ナオト君クマと決闘したんだって。本当に勇ましいのですね。朝比奈さん、コシキさん、すごいね。私なんか本気でナオト君のこと好きになりそう。恥ずかしいのですが、私も一筋に高見さんのことを。ちょっと、さ、次は網走刑務所に行こう。網走刑務所？ガイドブックの99ページ。ちょっと遠いですが、今から行けば朝までには宿に戻ってまいれますわ。あ、いや、その、あの、そういう渋いところに行くのがおしゃれだったりするんだよね。さあさあ、ゆっくりと参りましょう。ナオト君、私はちょっと遠慮しとくわ。しおり、それじゃ楽しんできてね。え、そんな、待ってくれよ、しおり、しおり。エビスタニとの愛のバトルにようやく決着がついたというのに、クマの前にこの身を投げ出してもしおりへの思いは届かない。こんな俺に幸せはいつやってくる。愛ってほんと超厳しいでございますわ。シリーズ構成、赤堀悟、脚本吉田玲子。今日のお題、私って可愛いって思う瞬間は。出演、藤崎しおり、金月、真夜中に突然掃除を始めた時マミ、伊集院レイ、角田、電車に駆け込んでその瞬間顔を挟まれて思わず
客の皆さんに向かって V サインしちゃった時、なるみ古式ゆかり、黒崎、可愛いっていうより不憫というか、生きてること自体不憫かな、あやこ朝比奈優子、鉄砲塚、舞台でデッチになった時、ようこエビスタン純、尾形、今朝ボサボサの寝起きの頭と顔で着ぐるみのペンギンのパジャマを着て、お味噌汁の鍋とお玉を持って鏡につい向かってしまった時、めぐみ熊牧場の係、石川、事務所にあるタレント落書きノートに向かって漫画を描いている時、ひろあきマタギ班隊員、上田、自分の喘ぎ声を聞いた時、俺やっぱ可愛いぞって思ったぞ、ユージどこでやったの、どこで高見直人、小野坂、やっぱ寝起きにあれかな、マサヤ、以上でお送りしました。
おしゃべりピアス朝日奈優子編バレンタインチョコ購入大作戦。うるさいな。暗いじゃない。今何時なの？なんだ、まだ4時じゃない。誰よもう、こんな時間にセットしたの。超最低。せっかくの休みの日なのに。休み？あー、忘れてた！今日はチョコレート買いに行くんだった！やっばー！超急いで準備しなきゃ！髪まだ乾いてないから凍っちゃうかもしんない。でも髪ゆっくり乾かしてる暇ないし、時間は、うわっ激ヤバ、速攻で行かなきゃ。やっと着いた。えマジ？まだ5時なのにもう並んでる人いるよ。一番乗りだと思ったのにな。世の中暇人ばっかりって感じって人のこと言えないか。まあいいや、私も並ぼった。ふう、やっと日が昇ってきた。それにしても超寒すぎ。開店まであと3時間半。あれ？ひなじゃない。何してんの？こんなとこで。うん、みんな。そっちこそ何してんの？うわ、嫌なとこで会っちゃったな。何って、クラブハウスからの帰りよ。ひなも誘ったのに断ったじゃない。何か用あるとかでさ。あれ？そうだったっけ？超物忘れ激しいって感じ。さすがだよ、君は。ふーん。あ、そういうことか。え？何が？確か、この店の特製チョコレートって超人気で、この時期は並ばなきゃ買えないんだよね。やば、バレてる。そう？朝起きたら何か甘いものが欲しくなって、なんていうか、ほら、食べるんだったら有名な店のが。いいな。そんな言い訳通用するとでも思ってんの？そうそう。もうすぐバレンタインだもんね。なーに？じゃあひなってば本命いるわけ？そりゃそうよ。本命にはここのチョコあげるんだって前から言ってたし。しかもこんな朝早くから並ぶとは、超本命だと見たね。ねね、誰？誰？ほら、ひな、教えなさいよ。あたしたちを騙そうとした罰よ。誰？ほめくんは？やっぱり、こうなると思ったのよね。教えてくれなきゃ、当日絶対邪魔してやるから。ね。うん、するする。もちろん。わかったわよ。でも、他の人にチクっちゃやだからね。わかってるわかってる。私たちを信用しなさいって。実は、ええ、マジ？うっそー！ひなってああいうのがタイプなんだ。なんか、見かけによらずって感じ。絶対作っちゃやだからね！絶対だよ！うん、超信用していいから。私たちが今までひなに嘘ついたことある？もちろん、あるけどね。超無か。もうみんな超信じらんない。まあまあまあ、とにかくそういうことなら私たちも応援してあげてもいいし。いいわよ別に。何されるかわかんないし。ここは一つ、何もせず見守ってあげるってのも友達っていうやつ。それもそっか。はあ、でもう眠いからさ、そろそろ帰ろう。そうだね、そうしよっか。じゃあひな頑張ってね。後で、結果、報告しなさいよ。そうそう、楽しみにしてるから。じゃあね、ひな。バイバイ。バイバイ。もう、みんな人の恋愛面白がっちゃって。でもさ、意外だったよね。ほんと、ほんと。でも、わからんでもないって感じ。そう？ふぅ。なんか疲れ切ったって感じ。早くお店開かないかな。そろそろ開店時間かな。うわー、
早めに並んどいてよかったって感じ。やっと会えた、超嬉しい。さて頑張ってくるか。やっと買えた。もうこんなに苦労したんだぞ。これで受け取らなかったら一生恨んでやるから。モーニングゆうこ、朝だよ、起きて。眠いのは私も同じだから、頑張って起きちゃおう。げっ、超やばい、もうこんな時間。起きて起きて、遅刻しちゃうよ。ほら起きて起きてってば。なかなか手強いな。よーし、起きろ、起きなさい。これだけ言っても起きないなんて、もう超無か。お留守番ゆうこ。もしもし、せっかくお電話してもらったのに悪いんだけど、今この家の人は留守にしてるんだ。要件は私が伝えておきますので、発信音が鳴ったらメッセージをどうぞ。もしもし、せっかく電話してもらったのに悪いんだけど、今この家の人は留守にしてるんだ。要件は私、朝比奈優子が伝えておきますので、発信音が鳴ったらメッセージをどうぞ。あなたのそばに朝比奈優子。おはよう、今日も一日頑張ろうね。こんにちは、これから仕事？頑張ろうね。こんにちは、これから勉強？頑張ろうね。こんばんは、もう一頑張りだね。おやすみ、また明日会おうね。あ、ダメ。ごめん、そういう操作はできないんだ。次に行くね。じゃあ始めるね。本当にいいの？超無か。やばい、約束の時間に間に合わないよ。もう信じらんない。さあ頑張ろう。終わったよ。ひらめき高校、やっぱしひらめき高校東小学校。はい、どっつくな。はい、またこれどつくな言うてるのが。またまたやってきました、きらめき高校東小箱のコーナー。司会進行はおなじみの里宮主演役の上田雄二でーす。どつくな、どつくな。ボロボロになりながらも、今回のゲストはあっただよ。ハロー、こんにちは、私片桐彩子こと誰だ。もう読むか、そう読んじゃいかん。高見正人の小野坂雅也です。やっそれでは、それでは質問です。はい、東京都、はい、高橋高義さんからの。元気だね。そうです、はい、なんで卒業式の日に教室の生徒は半袖なの、うん、教えてください。あ、それは何、卒業式の時期になぜ半袖で、はい、学生たちが来てるかっていうことだね、上田くん。いやいや、半袖を学生たちが来てるかって。なるほど、そうか、わかりやすいね。ゲームのことは知らん。いや、嘘嘘嘘、これはですね、データの都合上どうしても絵が入れれなかったそうです。コナミさん、これはですね、なぜかというと、なぜ、はい、なぜ
長袖を設定してなかったんですよ。いやっほーいやっほーさすがトロミだ、仕事が細かいじゃん。いやっほーさて、何話そうかな、なんて思いながら。なんでエッチやねん、なんでエッチやったら半袖なの、薄い方がね、いっぱい見えるから。貴様こんなことそんなことしないで、そんなことしないで。ところで、小野坂さん自身の何か情報か何かありますか。俺から情報かよ俺から情報かよもちろんっすよ。なんだよ、コンピューターの方でも高見直人作ってくれよ俺に言わないで、コナミさんに言わない。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。終わりなの終わりなの終わりなの。ということで、以上きらめき高校投書箱でした。